はい、世界に誇れる日本のミュージシャンを紹介する音楽番組ミュージックシェア司会の本田道代です。素晴らしいライブを先に聞いていただいたんですけれども、早速ご紹介しましょう。マキナさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。マキナです。本当すごい、すっごいかっこよかったです。ありがとうございます。本当に今日もう本当さっき韓国から帰ってきてすぐもうそのままの足でスタジオに来られたんでお腹空いててね。バナナ食べさせてもらいました。すいません。すいません。なんかお疲れのところありがとうございます。ありがとうございます。なんかまあ、私の周りにもスタッフにもそうなんですけど、もう牧田さんのファンがすごく多くて、まずちょっと名前の由来聞いてほしいって言われたんですけど、牧田ってどういうところから来たんですか。で、本名じゃないですよね。はい、本名はヨヒ、ヨヒさん、キムヨヒですけども、マキナっていうアーティスト名は、XX マキナで見つけたんですけども、これを探したなんていうの方法が少し面白くて、名前をじゃあつけようって思った時に、何人にしようかなと思った時、なんか本を5つくらい選んで、じゃあランダムでページを開けてみて、そこで一番上に目立つ単語にしようと思って。そうなんですか。それで当たったのがXX マキナで、あ、マキナなんかいいかもみたいな。へえ。なんか大丈夫？彼がすごい知りたかったらしい。 ありがとうございます。ですってよ。はい、でもなんかすごく可愛い名前ですよね。あ、そうですね。最初は結構なんか映画とかもあったり、なんかヘルスクラブもなんかアメリカの方にあったりしてて、なんかタグされてもらうときに結構困ったりしたんですけども、うんうんうん、なんか最近はまあ、うん、で愛をちょっと少し、ね、違う愛にしてるんですよ。愛ですよね。で、それで検索してもらえば、うん、私が出るんで。あ、でも結構出てきますよね、本当に。あ、そこまでは頑張ってます。こっち側のやつで検索すると、はい、そうですね、はい、今までやったって。でも本当にご活躍だし、うん、最近というかもう最初まあ、活動のその流れというかなんですけど、まあ、キナさんってK-POP のシーンにもいらっしゃったんですよね。そうですね、うん、一番最初のデビューが、うん、韓国で2010年でだったので、その時は K-POP でした。で、そこから今の形になるきっかけみたいなものっていうのはどういうことがあったんですか。あ、うん、もう結構そうですね、すごくいろんなことがあったんですけど、うんうん、やっぱりすごくいろんなことがあったんですけど、すごく短く言ってみると、うん、やっとマキナ として自分がやりたいこととか、うん、自分の音楽性とかを少し分かってきたっていう感じなので、うん、もちろんK-POP 時代の時も、まあ、違うことも結構、うん、いい経験になったし、すごくありがたい本当に思いだと思うんですよ、うん、なかなか多分それ経験したくてもなかなかできない、そうできないことですもんね。かなと思ってて、すごくいろいろやってみてよかったみたいな感じです。なんかその時、まあ、いつからその自分で曲を作るようになったりとかしたんですか。曲作りは結構20歳から、うん、私音楽大学を、そうなんですか、はい、卒業してて、そこからずっと曲作りはちょいちょいしてたんですけども、うん、パソコン使ってやったのは結構多分日本来てからなんで、あ、日本っていつ頃来られたんですか。すごく行ったり来たりしてて、もう完全戻ったり、うん、また引っ越ししたり結構したんですけども、うん、一番最初の縁、ご縁は多分7年前かな、はい、はい、でも時はずっと韓国と日本行ったり来たりしながら、 K-POP もやりながら、日本の言葉も習いながらみたいな感じだったんですけど、へ、今は完全に日本ベースで活動させていただいてます。日本楽しいですか。楽しい、うん、どうですかね。楽しいっていう言葉を表現するのはやっぱり韓国の方が友達もいっぱいいるし、うん、なんか遊ぶのは多分韓国の方だったかなとは思うんですけど、でも、うん、音楽の楽しさは絶対日本の方が私は好きだったんで、うん、今
東京にいますね。そうなんだ。でもなんとなくこう外側から見てると韓国の方がなんかすごくこうインディーズのシーンとかもめちゃくちゃしっかりしたものがなんかあるイメージがあるんですけど、そうでもないんですか？あ、すごく自分の、あの意見になっちゃうんですけども、うん、あのもともと自分が7年前か8年前 K-POP でやった時は、うん、あの結構韓国にでなんかサブカルチャーとかがあんまりはっきり、うん、あの存在できてない気がしてて、まあ私が多分すごく田舎出身なんで知らなかっただけかもしれないんですけどでもなんかやっぱり私はどうしても音楽で音楽だけやっていきたい人生でっていうすごく強い気持ちがありまして、じゃあそれをやるのにはやっぱりちゃんとなんか仕事になるとかを考えなきゃいけないとか考えた時にはやっぱり K-POP しかなかったっていう選択で初めてあのオーディションとか受けたあの理由なんですけども、だから今は結構私もすごく最近この3年ですかね、私がずっと日本にいる間すごくあの盛り上がってて、私もこの最近去年からずっとなんかあの韓国のちっちゃいライブハウスとかも、実は韓国のライブハウスでライブしてたのは多分去年が初めてで、そのずっと多分7年前はまあテレビとかなんかすごくなんか違う世界であの活動してたので、すごくやっぱ楽しいし、なんかおっしゃったみたいにすごく今盛り上がってて、しっかりしたものっていうことはやっぱりあのそうですね、文化あの韓国人のやっぱりどうだろうな、いやちょっとどうですね、分かりますね、なんかまだ私もそこまで深く、知ってないので何とも言えないんですけども、多分いろいろいい方と悪い方、いい方と悪い日本の方も絶対あると思うんで、はい、確かにいいとこと悪いとこありますよね、それはね、どこの国でもね。そうですね、うん、でなんかあの活動の仕方がすごくこう面白いというか、あの多分、まあ、日本にいるミュージシャンとかも、まあ、この番組に出る人たちもみんなそうなんですけど、やっぱ海外で特にヨーロッパとかあのでアメリカとかでライブがやりたいっていう人すごく多いんですけど、牧野さんはもうあの全然その海外とかでも活動されてたりするじゃないですか。で、なんか頑張ってます、うん、今年もサウスバイサウスウェストにまたね、はい、出場どっちが違うんだろう、出演っていうのかなですよね、音楽演奏します、うんね、されたりとか、はい、決まったりとかしてすごいなと思うんですけど、 ありがとうございます。なんかなんだろう、日本をベースにして海外に行くのとなんかこう、はい、まあなんだろう、いろんな活動の仕方があると思うんですけど、なんか このなんていうのかな、自分はどういう活動の仕方がしたいみたいなとか、そういうなんていうのか、ビジョンっていうか、うんうん、あったりする。そうですね、自分は結構やっぱりあの逆に言うと私日本も海外なんで、あそっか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 そりゃそうだで、あのここからどこにいてもなんか韓国に いない場合海外なんですよ、うん、で今やっと日本で少しあのなんかやっぱり海外の生活とかがあの少し慣れていて、多分どこにいても実はそんなに自分的には変わらない、うん、あ のでそういう多分差は多分日本の方のビジョンよりはちょっとそれは少ないかも、うん、それをそんなに考えてなくても、ここも海外だしどこいても海外だし、そう言われるとそうだ自分は日本人だから、ね、そうベースが日本だとどうしても全部他のことが海外になっちゃう、うん、そうだよね、ここも海外だもんね、うん、それも、うん、それはすごく単純な理由でもあるし、うん、あの2つ目は多分私は日本に初めて来た時もなんか自分が日本に行きたいとか、うん、そんな考えは実はなくて、ただ自分の音楽として日本から呼んでもらったから、うん、あの来ただけで。あ、そうなんですか、はい、だから、うん、多分これからの活動も、うん、そういう風になるんじゃないかなと思って、音楽が、うん、私の音楽がもしヨーロッパから呼んでもらうんだったら、うん、そこに行くし、うん、なんか多分自分じゃなくて音楽がキャプテンになって、うん、自分はただその船に乗ってるみたいな感じなんで素敵、はい、そっかそっか。でもなんかあれですか、なんかこの国に行ってみたいなとか、あったりします？
あ、そうですね、うん、結構このマキナの音楽、うん、あの今さっき聴いてもらった音楽は実は結構やっぱりベルリンに行った時にすごく影響を受けたことが多くて、うん、その前から前までは実は自分がやってることとかこの音楽シーンとかに確信があんまりなかったんですね、うん、なんか多分そんな、うん、そうですね、だけどそのベルリンに行ってみたらやっぱりあ、私やりたいこと全然やってもいいんだと思ってそこからちょっとあ、じゃあやろうと思った、なんかすごくやろうと思ったきっかけになったのがベルリンなんで、一回はベルリンで、うん、なんか住んでみたいなっていう、 うん、なんか気持ちはあります確かにベルリンなんか楽しそうですよね。なんかあの友達もいっぱい行ってるんですけど、みんなすごい楽しそうでいいなって思って、なんかシーンもいっぱいあるし、そのエレクトロの、あ、はい、うん、電子音楽はやっぱりすごく強いなと思ってて、うん、ですよね、うん、だけどそうですね、もうちょっと、うん、そうだな、どうなるかまだ自分も分からなくて、うん、まあそれは、はい、で今どうこう言えることでそんな簡単なことじゃないと思うんですけど、そうですね、うん、でまあ今あのもうアルバム作ってるみたいなとかアルバムできてるみたいなとかがあの SNS で発信されてたりするんですけれども、はい、なんかリリースの予定とかっていうのはどういう感じなんですか？はい、今もあの出来上がりまして、多分来月にあのいろんな大人の都合が合えば出したいなと思ってて、はい、なるほど、はい、その、まあ、楽曲なんですけれども、マキナさんはいつも一人であの全部あの作られてると思うんですけども、はい、なんかあのなんだろう、家でコツコツあの作る作業っていうのはあんまり苦にならない、しんどくない、大変じゃないですか？結構自分ライブも好きですけど、結構作業が結構好きなタイプなんですよ、うん、なんか家で特にモジュラーとかは、うん、多分結構やっていたら朝になることが結構多いんで、うん、全然すごくそうですね、楽しい、大変じゃない、はい、なんか結構曲すぐできちゃうタイプなんですか？あ、うん、そうです、なんか、うん、あ、じゃあ、あの気持ちに乗れば、うん、なんかその日で一曲作ったりするんですけど、でもその気持ちに乗るのが結構大変で一回乗れば大丈夫、うん、乗るまでが結構時間かかる時があるってことですか？そうですねそうなんだでなんかあのこうせっかくこう機材を、はい、が前にあるので、あ、はい、このあのモジュラーシンセっていうのがなんかこうね、どういうものなのかっていうのを聞いてほしいっていうのがまたあの言ってる人がいたんですけど、はい、なんかこれってそのいろんなところからいろんなところにつながってるんですけれども、はい、なんかどういう楽器なのかなって結構ねみんな不思議がっていたりするんですけど、そうですね、ま、ざっくり話してみると、あのモジュラーシンセっていうのはやっぱりパッチング、このパッチングケーブルでこのいろんなカラフルなケーブル で、あのなんか音をつないでなんか音を作るという考え方で、モジュラーシンセの中でも結構いろんな種類があるんですよ、うん、なんかその中で私はユーロラックっていうあの種類を使ってるんです。すごくあの新しいあのフォーマットなんですけど、前はムーグーとか、はい、なんかブクラとか、うん、そういうウェストイーストっていう考え方もあるし、なんかそういう使ってるケーブルとかあの大きさが、うん、フォーマットが全然違って、うん、この一つ一つがやっぱりその大きさ、ケースとか全部一つ一つ自分で選んで買うので、うん、そのフォーマットと大きさと使ってるケーブルとこと、うん、やっぱあとはスタあの音楽スタイルでその種類が変わってて、私はユーロラックを使ってます、うん、でいやいや全然大丈夫ですよで、あ、そうですね、で私は結構、ま、あのモジュラーをここに置いてあるんですけど、エイブトンっていうソフトウェアが中心で、うん、はい、このミディコントローラーで、うん、あのエイブトンの音をいじりながら、これはあのロラン、全部言ってもいいですか？大丈夫です。ロランドさんのSE02 っていう
あのベースラインをここで出してて、うん、なんかこれはローリーなんですけどすごく楽しいねこれすごい楽しそうでこれを全部多分そのエイブトンとあの中にあるマックスフォーライブということをプログラムして、うん、あのやっぱり歌いながらやらなきゃいけない自分のスタイルが結構今あの歌うということなんで、うん、あのそれをやるためにやっぱりどうしてもそのトラックとかやっぱりドラムビートとか全部用意しなきゃいけないんで、うん、それであの全部あのパソコンでこれをコントロールしながらモジュラー申請でいろいろやってるみたいな、うん、モジュラー申請じゃなくて自分のセッティングの説明になっちゃったんですけどあでもこれってみんな好きなようにそれぞれ自分の好みで人それぞれ本当にその指す場所も違うし音もそれによって全然違ったりそうですねしますよねはい、うん、あ自分のシンセサイザーをなんか作るっていう考え方だったら結構近いかもしれな、うん、知れません、うんはい、なんかこうねみんなが同じ音を出してっていう感じじゃないところがなんか結構すごくこういいなって思ったりするんですけどすごく楽しいですねやっぱり自分の、うん、が使いたいように使えるんでなんか 音のソースじゃないあの ところで音を出したりするとかすごくあの多分考え方が全然近くなるんですね、うん、からすごくあの音作りの 広場、うん、広さがすごく広くなる、うんうん、合ってたかな合ってます、はい、なるほど、はい、でもなんかそのあの時に出した音どれだっけみたいに忘れたりとかすることはないんですか こんなにたくさんあると私は全然少ない方で実は結構この曲と一緒にやってるんで、うん、やってることが結構決まってたりするんですよ、うん、だからこのアルバムではこのパッチングとか、うん、私はそういう風にやってるんですけども普段の違うモジュラーシンセサイザーのプレイヤーさんは結構本当に即興で出たり、うん、なんかその場で音を作ってたりするんですけど私のスタイルはやっぱり歌もやりたいしみたいな歌いながらこうここまでやってる人ってなかなかいないですよねっていうかパフォーマンス歌のパフォーマンスもしなきゃいけないしねこっちも触らなきゃいけないしってすっごい大変だと思うんですけど、うんはい、なんかそれをこうできるようになるまでって結構そのなんて練習というか鍛錬積んだというかこうですかなんか私の場合は実は、うんこれをやる前なんかずっと歌を練習してて、うん、なんかずっと歌を人だったんですよ、はい、で本当に歌はすごく練習してたので実は今歌ってる歌はそんなに難しくないで難しくない歌をやってるんです、なんかすごく本当にバラードみたいに、うん、ちゃんと一音一音なんかすごくちゃんと伝える曲だったらもうちょっとこれが少なかったりすることもあるんですよ。だからそのバランスですね。この私の自分のサウンドを見せたいときは歌をちょっと少なくしたりなんか難しくなくしたり、歌は歌じゃなくて音みたいに使うみたいなアプローチをしてんですけども、だからそういうバランスをよく見つけば多分できなくはなかったみたいな。うーん、はい、なんかあの新しいあのミュージックビデオを最近アップされてたじゃないですか。ニョロニョロってこう、はいはい、ピンク色と紫色となんかインクみたいな、はいはい、あれのボーカルとかもものすごくこうなんていうか印象的でなんかすごいこう風景が見えるというか、ありがとうございます。こう映画音楽みたいな、なんかすごく簡単に言ってしまうとすごい映画絵が見えるから、あー、なんかストーリーがあるっていうのかな、 なんかで今までのその楽曲とちょっとすごく色が違うようにすごく感じた、なんか新しい新境地っていうか、うん、そうですね、うん、はい、なんかあこういうテイストのものもやるんだと思ってちょっとびっくりしたんですけど、あの曲は、うん、あの名前多分犬島へこう多分話してもらいたいと思うんですけど、あれは結構すごく特別なストーリーがありまして、犬島って島を私行ってすごくあの素敵で、あのまあ建物あの建築 あの島になってて、なんかいろいろすごく素敵な建築見ながら、あの一つ建築に入った時にすごいエコがなんか感じられたんですよ。一ステップでなんかもう全然違う世界になる。で足音がこうファッと響くみたいなことなんですか？うんうん、
空気何でもその空気がその建物自体がすごくそういうエコーとか、うん、そのディレイとかをすごく、うん、そういう多分作り方だと思います。やっぱけ、うん、音と建築はすごく似てるんで、エンジニアリングもそうだし、うん、でそれですごく私なんかこれはと思って、その場ですぐあの携帯でそのメロディーを歌って、それをあの曲にしてるんです。すごい、もう本当即興ですよね。あのですね、はい、すごいな、はい、携帯でその録音しといて後でもう一回歌い直したんですか？あ、そのままです。そのままなんだ。だから多分、うん、あのその風景が見えるとかそれを感じてもらったと思います、うん、そのままだから多分その場所の雰囲気が絶対生えてるんで。なるほどね、はい、なんかすごい行ってみたくなりました、犬島素敵なんでぜひ。そういうことか。じゃあもうその新しいアルバムにはそういうなんていうかなんだろう、その場その場のこう空気感みたいなものがたくさん詰まったものになってる感じですかね。このもちろん新しいアルバムもそうなんですけども、私の作曲スタイルっていうか、うん、サウンド作りとか その一つのテーマをあの決めてやるのがすごく好きで、うん、それをやるテーマを決めた時にやっぱりそういろんなあのコンポジションが集まりやすいし、うん、なんかいろいろ一つになる後で、それがすごくなんか後で楽だなと思ってあの韓国語で多分大きな皆さんは多分日本の方は多分理解できなかったかもしれないんですけど、一、うん、曲一曲実はテーマがあるんですね。その犬島役はその犬島っていうその建物のテーマだったり、うん、なんか全曲がそういうすごく抽象的なんですけども、でも一応そういうテーマを決めてやってるんで多分、うん、あの言ってくれた多分答えに合ってるかな、多分そういうコンセプトはあります、うん、はい、なるほどね。そっか、なんかすごい発売日 の, あの公開されるのがすごい楽しみなんですけど、私も楽しみ早く出したいんですけど、うん、実は今最後 の, あのマスタリングを待ってて、マスタリング中なんですねまだそっか、早く終わるといいな。そうですね、うん、マスタリングはあのスタジオに行ってなんか最後までちゃんと見届ける、あの実は自分で全部やってたんですよ前までは。そうなんだ、すごい。だけどあのやっぱり自分だけじゃなくて違う人の耳で、うん、あの一回まとめてみたいという気持ちで、うん、今回ちょっと任してみましたそれは なんでですか？なんか自分でなんかこうなんだろう、いつも全部やってるとそのマンネリ化じゃないけど、うん、なんかちょっとなんだろう嫌だみたいなところがあったんですか？あ、自分で全部あのするのはすごく好きなんですけど、自分がやりたいように、うん、だけどなんか新鮮な気持ちになりたかった。音楽って、うん、なんかやっぱり今回あのこのアルバムをあの出す前にやっぱりみんなと共有したいな気持ちをと気持ちが新しくなんか、うん、この前は結構わがままで全部やろう、うん、自分のためにみたいなことをやってたんですけどなぜかというと K-POP の時全部それが客だったから自分のことを考えたことがなくて、うん、でもその次はじゃあ自分わがままでやろうと思ったら、うん、今ちょっとよく、ま、なんか真ん中に来たら、うん、やっぱり自分だけじゃなくてやっぱり自分がなんか全部やってもやっぱり絶対聞こえない部分とかあるし、うん、それはやっぱりもっといい作品にしたいなと思ってそれだけなんですね、うん、はい、なるほど。いやなんかちょっとまだまだなんかいっぱいいいお話が聞けそうなんですけど、あの時間がですねちょっともう少し過ぎてしまっててありがとうございました。本当になんか今後のご活躍をずっとあのもうみんなで見守っていきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。マッキーナさんでした。ありがとうございました。マッキーナでした。いや楽しかったな。なんかもう終わりか早あっという間だね。1時間あっという間ですよね。いやで、来月のゲストは、ジュリア・ショートリードさんです。はい、よかったなんか全然言えてない。なのでまた来月も、はい、見てください。そうあのねあのちょっとだけ話してもいい？あの今年のミュージックシェアのブッキングのテーマがあって、今年のテーマはですね
心優しいエレガントな変態ピン音楽家っていうじゃ変態って意味でですよ。その第一なんかそう牧野さんだったのにね、とてもエレガントなんだけどこういうマニアックなこう部分もあってとてもこう面白い、そのギャップが面白いなと思いつつ、いやでも本当にすごくかっこよかったです、ありがとうございました。本当にちょっとなんかはい、というわけでまた来月もぜひご覧ください。さようなら。